今日は新年からずっと続いているんですね。ヨハネの手紙第3の2節、あなた方が魂に幸いを得ているように、すべての面でも、幸いを得かつ健やかであるように祈りますという、イエス様の一番若い弟子ヨハネの、これは祈り、ヨハネの手紙の第3の手紙の御言葉です。この御言葉は、世界を代表する韓国の教会の、標語、キャッチフレーズにもなっているんです、当時のその韓国の人々、福音を伝えても一向に信じない。なぜか、イエス様を信じて天国に行く、そんなことよりも、今日一日の生活ができない、今日の生活が地獄の中にいるようだということで、牧師は祈り、悩み、そして神様から示された御言葉だということで、この三拍子の祝福、魂と実際と、肉体健康の祝福、三拍子の祝福を、語り、そしてまたそれを人々に実践させることによって、世界を代表する教会、またその信者さんの一人一人が人生が変えられたということを、私も、ずいぶん昔にそのことを知っておりましたけれども、今年は、この御言葉を中心にして学んでいるわけです、今やっているのは、何か、神様の、技、祝福の技、それは神の言葉である神の種、神の言葉をまくこと、投資の祝福と種まきの祝福、そして第2番目は神様の技のために、良きことを、良き技を行う投資の祝福、投資をするんですね、お金を使うんですね、ある神様の事業のために、種まきの祝福、投資の祝福、そしてその次は山彦の祝福というのもありましたね、ルカ伝の6章でしたでしょうか、神様に人に与えなさい、そうするならばあなた方も計りを良くして計り返されて、お尻入れ、ゆすり入れして、神様の祝福が、山彦と同じように返ってくるよ、オーストラリアのブーメランと同じに投げたものがまた自分に返ってくるよ、時間とともに帰ってくるよ、若い時やったことが年を取って帰ってくるよ、この、山彦の法則、いくつかのその法則について、祝福の法則なんですね、これ、それに対して、神様の技を妨げるものは何かということから、学んできたわけです、第一番目は一体何だったんでしょうか、人を憎むことなんです、許せということなんです、逆に言うと、許しなさい、憎んではいけない、それから次は何だったんでしょうか、先週は憤怒、怒りだ、怒りだ、怒りは私たちを、殺してしまう、自殺行為だという話を聞きおった、憤怒、怒りなんだ、怒りは神の正義を行うものではないということをイエス様の弟のヤコブも語っておる、そして最も代表的なのは、旧約聖書を代表するあの、律法のモーセ、出エジプトを行ったモーセ、彼は、荒野において、最も彼は柔和な、温順な、優しい人物だったそのモーセが、民のその不信仰、神の、その何ですか、不従順、それに怒ったんです。怒って何したかというと、彼らをやっつけたんじゃなくて、神様が命令した、この岩に向かって命令しなさい、水を出すように命令しなさいと言ったその神の命令を無視して、自分が手に持っておった杖で岩を2回叩いた、
最初の時ももちろん1回叩いたのに水が出てきたの。2回目は今度は叩いてはいけないの、命令する。はい。ところが彼は2回叩いた、モーセは2回叩いた、イグノさん知ってる、2回叩いた岩を。ただ水は確かに出たんだ、みんなも喜んだの、ね、水を飲んだの。だけど神様は、はい、あなたは私の清さ、神の言葉の清さ、神様の清さを表さなかった、神様に栄光を着せなかった。神の言葉がどんなに清いものであり素晴らしいものであるかということを表さなかった、神のことを無視したんだ。だからあなたは約束の地に入ることができなくなってしまった。あなただけじゃなくて、あなたが、ね、エジプトから連れて荒野を横切って、そして約束の地に連れて行くために連れてきたこの人たちをも約束の地に入れることができなくなってしまったぞ。私もしばらくね、これね、モーセ一人のことかなと思ったら、よく見たらそうじゃないの。この100万ですか200万ですか何百万ですか、この人たちを約束の地に入れることができなくなっちゃった。神様の祝福の地に入れることができなくなった。みんな荒野で死んじゃったんです。なぜ？モーセが怒ったから。またもちろん一人一人が神のことを約束の地に入れるよという信仰に立たなかったから。ということで、はい、怒り、憎しみ。それで今日はコロサイ書3章、今開かれました5節6節貪欲なんです、むさぼりなんです。言葉を変えるとむさぼり、はい、という兄弟、むさぼりってどういう意味なんですか。貪欲、うん、ちょっと分かりやすく言ってくれる。むさぼるってどういうこと。豊洋君、そんなにむさぼって食べるなよとかね。夢中で、うん、夢中で、何夢中で、夢中でやる。うーん、近いね、近いね。夢中でどうすんの。夢中で食べる、夢中で食べちゃいけないのかな。ガツガツするだって。はい、ガツガツするって何。ガツガツするってどういうこと。ガツガツ、ガツガツ、ガツガツか。なるほどなるほど、非常に具体的ですね。うん、辞典をね、高校辞典をね、近代史教室の辞典を見るとね、はい、普通以上に欲しがることなの、普通以上の程度に欲しがること、あるいはむやみに欲しがることなの、あるいは欲が深すぎる。私は普通以上というふうに捉えております、ね、私たちが普通以上に、はい、お金を持ってはいけないの、普通以上に食べてもいけないの。私今ね、すごい食欲なの、うん、この間まで食欲ゼロだった人間がね、ものすごい食欲なの、うん、で、薬飲んでるんです。足は痩せてくるんです。はい、クレトニンっていうこのステロイド。ところがね、タクチョウだよ、顔はね、アンパンマンのように丸くなる。これが特徴だし、だから私の今日の顔少し丸いでしょ、太ってるでしょ、うん、戦ってんだ。だからね、食を抑えなくちゃいけない、甘いものも抑えなくちゃいけない。なかなかこれ厳しいの、うん、自分としてはね、むさぼってるつもりもない、貪欲であるつもりもないんですけどね、欲がね出てくるわけですよ、食欲ってやつが。これはすごいですよ。だから今日説教しながら自分もね、実はこれ戦ってんの、うん、はい、ということで、はい、日常生活から言うならば、むさぼりっていうのは普通以上にむやみに欲しがること、欲が深すぎる。
うん、程度を超えてんの、はい、だけどこれを、はい、今コロサイの手紙、これはパウロが聖霊様によって書かれた神の言葉です。この意味はどういうことか、はい、物は分かりますよ、食べ物は、お金も分かりますよ、はい、全てのものをどんなものでも全てのものを神様よりも愛することなんです。豊兄弟、全てのものを神様より愛する、神様より上に置くことなんです。これがむさぼりなんです。これが一番の意味なんだ、うん、食べ物だけじゃないんだ、全てのものを神様よりも愛することなんだ、うん、この貪欲むさぼりが心の中に入ってくるとどうなるか、神様の国は、はい、実現しなくなっちゃうと同時に、今何と書いてあった、6節、神の怒りが下ると言ってます。今年は西日本大雨、それでこの北の方どうなんでしょうか。暑さが全国に及んでるでしょう。自然界に、人間もそうなんですけど、自然界も、はい、私たちに食べ物を与えて、いろんなものを与えてくださるわけです。海も山も川も祝福を与えてくださるんですけども、それが人間の命を絶つために用いられている。神様は自然界も作ったんです、はい、イエス様をこの世界にも神様を使わせてくださったんです。それで神の言葉が、はい、実現しているんです。福音も神様が伝えるように言ってるから私たち伝えてる、うん、人間の世界には今200カ国くらい国があるでしょ、うん、はい、一つ一つの国があるし、また私たちの人生があるわけです。人間の歴史があるわけです。その中に神様は言葉を与え、福音を与えると同時に、はい、言葉でよって私たちにも神様の真理を伝えておりますけれども、自然界も用いられているんだよということを知る必要がある、うん、これ知らないわけですよ、特に日本人は。確かに自然界がいいことも悪いことも両方するということはみんな気づいているわけです。だけどこれを作ったのは神様なんだ、うん、神様は私たちに神の言葉を、ね、伝えることを啓示と言います。開く、示すんだ。御言葉によって啓示するんです。イエス様によって啓示するんです、うん、私たちの人間の歴史を通して神様を啓示するんだ、うん、ということで人間の歴史、ヒストリーっていうのは彼の物語とも言う、イエス様の物語なんです、うん、私たちイエス様を明かしてるんです、この人生。自然界は何、うん、自然界は一般的な、はい、啓示なんです。特殊な啓示じゃない、一般的な啓示。これはもう全ての人に例外なく、はい、及んでくるんです。信仰不信仰関係ない、はい、一般的な啓示で神様は人類に語っている。自然界を通して祝福を語り、自然界を通して、はい、神の裁きを語っている、うん、だからそれに対して私たちは悔い改める必要があるんです。信ずる必要があるんです、うん、神様の愛を信じたり、神様の裁きを信じる必要がある。そしてどうするか、
キリストに立ち返る必要があるんだと、こういうことなの。これは刑事の中でも一般的な刑事なの。全ての人に例外なく起こる、はい、200カ国の人全ての人に起こるわけです。刑事なの、うん、はい。ということで、むさぼりって何か。どんなものでも神様より愛することはむさぼりなんです、うん、ものすごいたくさんの家が行かれたでしょ。広島の呉教会の姉妹が、はい、白馬の大会に来ておったの。そして彼女も仕事をしておったので、仕事場から家に帰る途中、ね、前の車が洪水で流されていった。彼はそこで、はい、引き返した、うん、家も教会も自分の車も守られたという証をしておりました。神様が私を守ってくださったということを言っておりました、うん、なぜ全てのものを神様より愛するというこのことを、神の言葉を第一にしておったということを、彼女は証をしたということになる、うん、ということで、はい、貪欲むさぶりが心の中に入ってくると、神様の国、はい、神様の言葉が実現する。神の国、神様が住んでくださる神の国は、はい、遮られて、はい、なくなっちゃう。それでですから神の怒りがそこに臨んでくると、はい、6節には神の怒りが下る。神の怒りは何に下るかというと、人間の罪に対して怒りが下る。モーセの律法がそうでしょう。はい、私たちが神様よりも夫や妻や子供や財産や事業を愛するなら、はい、それはむさぼりということになる。厳しいですね。事業も入っていく、夫も入っていくの、妻も入っていくの、子供も入ってくるんだ、財産も入ってくる、はい、神様よりもこうしたもの、はい、目に見えるこうしたもの、はい、このものを、はい、上に置くということ、うん、愛するということ、うん、それは貪欲が心の中に巣を作るということになる。神の言葉はやっぱりすごいんですね。日本の仏教や、まあ、神道は経典はなくなっちゃってる。そんなこと教えますか、ルカ伝の14章、同じ真理が語られている。私よりも夫や妻や子供や、はい、その他のものを、はい、憎まないと私の弟子にはなれないという言い方をイエス様にした、うん、憎むっていうのはどういうことかというと、下に置くという意味の、夫を神様よりも下に置くん、妻を神様よりも下に置くん、子供を、はい、神様よりも下に置くん、財産も下に置くん、はい、その時私たちはイエス様の弟子になる。イエス様と共に歩むことができる。イエス様の技を行うことができる。毎日私もね、聖書読んでるんですよ。確かに旧約聖書、新約聖書、そしてね、特にやっぱり福音書ももちろん読む、うん、福音書は4つあるんだ、マタイ、マコ、ルカ、ヨハネ伝。何が書いてあるかというと、イエス様のことが書いてある。イエス様が
はい、神の言葉を伝えたこと、はい、人々の病気を治したこと、奇跡を行ったこと、伝道したこと、最後は十字架にかかったこと、そして三日目の墓の中からよみがえったこと、40日経って天に帰っていったこと、再びもう一回戻ってくるっていう、その遺言を残してイエス様は天に帰っていったので、それが紀元の30年 AD30 年ですから、今年の30年でもう2000年目になろうとしちゃって、帰ってくるよと言ったの。私そのね、2030年にね、標準を定めて、2000年に、神様のことはね、決してね、忘れましたとか、なくなりましたとかね、中止しましたとかね、そういうことはないの。必ず神の言葉は成就するんです、時が来るならば。イエス様のこの四福音書を読むでしょ、豊田兄弟。私も60年これ読んでるわけよ。だけどね、自分の今の生活とね比べてね、あんまりにも違うわけさ。それはクリスチャンだからね、牧師やってるから似てはいるんだけどさ、信じてるってことにおいてはね、違うんですよ。圧倒的に違う。イエス様の言葉ってのはね、必ずその場所で実現するでしょう。病人がやってくるでしょう。手を置くでしょう、イエス様に。子供に触るでしょう。みんな治ってんの。奇跡が起こってんの。癒しが起こってんの。失敗することまずないんですよ。ただ失敗するっていうのは、唯一例外があるのは、相手がイエス様を信じないことだけなの。イエス様のふるさとの人はそれをやったもんだから、イエス様の奇跡はふるさとの教会堂では、ね、シナゴーグではあんまり起こらなかったということが書いてあるの。それ以外みんな起こっちゃってる。で、目の見えない人、口の聞けない人、ね、悪霊に疲れた人、みんな治ってる、うん、イエス様が腹が減っていようが奉仕をしようが ね眠ってすぐ朝起きてね奉仕をしようがね、関係ないんだよ。船の中で寝っ転がってね、そして大波にかぶりながらね、波を沈まれ、風を沈まれって言うとね、ピタッとね、沈まる。弟子たちびっくりするの。一体この人どういう人なんだと、彼ら弟子たちもびっくりする。それを福音書はバッチリ書いてるの。マタイさんも、マルコも、はい、ルカも、ヨハネでも。中途半端なこと言ってないんですよ。それを読んでるもんだから、なんだイエスも私信じてんだけども、ペトロたちがほらイエス様が十字架にかかって天に帰った後、はい、伝道したでしょ。で、奇跡を行ったよ。ペトロがね、彼死にをよみがえらせてんだ。現代だってね、それは死にを蘇らした人いるかもしれないけどね、まずいないのよ。日本の教会でそういう牧師さんいるのかしら。まずいませんね。聞いたことないね。聖書信じてんだよ。福音書も信じてんですよ。イエス様も信じてんですよ。だから最近はね、自分の関係者、クリスチャンが亡くなった時ね、その人のね、死んだ後だよ、復活を祈る人もいるん。私も最近はね、復活を祈るようになってきてるんだけど、一回も聞かれてないんだ。だけどペテロは聞かれてるよ。パウロも聞かれてんじゃないの、うん、いや、イエス様の弟子たちもまた聞かれてると思うんだよ。病人を治しなさい、癒しなさい、悪霊を追い出しなさい。そして弟子たちは
死にをよみがえらせなさいってこと言われちゃってんの、それやってんですね。聖書に書いてないだけで。だからなぜ違うのかなと私も考えるんですよ。もう一度だ。どこが私とイエス様は違う。それ彼は確かに神様ですよ、ね、神様の子供とも言いますが神様なの。だけど人間になった神様なの。人間の子なの。人の子なの。人間なの。マリアさんの子供なの、うん、兄弟たちもちゃんといるんですよ。それでいて連戦連勝なんですよ。不可能はないんですよ。全部可能なんですよ。それを聖書は明らかに証しをしてるんだ、うん、パウロ、ペトロたちも、はい、福音書を書いた人たちも、はい、牧会書簡を書いた人も黙示録の人もそれはちゃんと書いてる、信じてる、うん、自分は失敗したり弟子たちは失敗したりも出ておるんですけれども、はい、ことイエス様に関しては、はい、必ず起こる。ただこちらが信じない限りにおいてはできないよ、うん、はい、どんな信仰であろうがね、信じてイエス様に近づいた人はね、12年の治療の女であろうが、うん、街道の管理人であろうが、うん、今自分の息子をね、死んで天国におってお棺の中にいる泣いてるお母さんであろうが、うん、いや今日私はその午後ね、ルカのね7章かな、お棺の中のね青年の話をしようと思ってるんですけどね、イエス様は何て言った、女よ泣かなくていいよとこう言ってんだ。おいでね、お棺に入れてね、担がれてんの、みんなに。女たちみんな泣いてんでしょ。泣かなくていいよと言ってんの。イエス様。泣かなくていいよと。イエス様そのお棺に触ったの。青年よ、出てきなさいとこう言ってんの。青年よ、出てきなさいって。青年がお棺の中から出てきたんですよ。この間私ね、皆さんにも言ってるかな、うちの婦人伝道師聖子さんが伝道した岡田一子さん、岡田一子姉妹、6月21日に召された。それね、お隣の奥さんに教えられたの、死ぬ出てたよってびっくりしてね、もうお葬式終わっちゃってた。そしてね、お花を持って出かけて行ったんですよ、三井さんから授かった、うん、その後ね、近所にね、今度かき氷大会があったからね、かき氷の案内に行ったんだ。そうしたらうちの家内とほら、ゆな先輩というか同業者のお花の先生に、うちの旦那亡くなりましたよって、こういうとびっくりしたね。ついこの間まで車に乗ってたんじゃないのって言うの。いやー彼ね、こういう病気だからね、そういうことあるんですよって言ってね、うん、これもね、お葬式に出なかった。ところがところがイエス様はと、青年よ出てきなさいって、お棺から出てきたって。いや、そのニュースはね、ユダヤ様で全あの全土にね、鳴り響いていっちゃった。そりゃそうでしょう、うん、今日だってそれはそれを同じ起こってできたら、そりゃ鳴り響いてるでしょ。皆さんがそういうことやったとすればよ、豊君がやりました、豊君はもう総理大臣になっちゃうかもわかんないね。雪野さんがやったら、雪野さんは女の大臣になっちゃうということで、はい、むさぼり、むさぼりは何か、神様を自分より上に置かない、下に置く、はい、イエス様は神様の言葉を自分の言葉よりもいつも上に置いていた、うん、
どうもそこが違う、うん、どうもそこが違う、はい、時間だよって今ゆきの姉妹がね言うよ、腕時に刺したの、確かに時間だって、うん、はい、神様から私たちがビジョンを示される、ビジョンを持つということってね、欲張りとは違うんだということを言ってるの。どういうっていうのはいろんな形をとって私たちの生活の中に出てくるの。どういう形、高慢になる、貪欲な、偽りを言う、嘘を言う、これも貪欲な、はい、だから私たちは、はい、心の底から貪欲というこの偶像を取り除いてしまわなくちゃいけないよというのが今日のメッセージの最後、いいよです。それではご起立ください。329番、はい、これを歌って最後まで終わります。歌集の329番、死を喜ぶことは力、むさぼりを捨てろと、むさぼりを取り除けと、あなたの御言葉を感謝をします。神の言葉を第一にし、神の言葉の下に自分を、自分の全てを置きなさいということを語られました。ありがとうございます。聖霊様、どうぞこのところにあなたが今ご臨在くださること、ありがとうございます。神の言葉が今日も語られましたことを感謝します。癒し者たち一人一人、この無力でありますが、信仰、悲しさに信仰、一つもとの信仰があるならば、疑わないならば、この山に向かって命令するならば、そのように山が動くとあなたはおっしゃっております。我らの小さな小さな信仰に力があるということを教えておってくださることを感謝をいたします。聖霊様、今お一人人の上に、その道と魂の上に、肉体の上に、あなたの大いなる解放の御業、癒しの御業がなされますように、助けてください。あなたの御言葉は全能であること、全知であること、必ず実現することをありがとうございます。イエス様の歌いで傷によってあなた方は癒された、イエス様の歌いで傷によってあなた方は癒された。聖霊様、どうぞ一人人の上に癒しの御業をなし、風邪を癒し、お腹を癒し、頭痛を癒し、死を癒し、さまざまな、どうぞ神様の肉体の上にあなたの癒しの御業がなされますように、助けてください。感謝をします。あなたを信頼します。イエス様の御名によってお祈りします。アメン。それでは聖霊祝祷賛美歌、イマヌエル賛美歌の7番、父御子御霊、これを歌います。
父イエスキリストの恵み、父なる神の愛、聖霊の親しみを交わり、御前にあります愛する兄弟姉妹たちと共に今も後もよいよ限りなくあらんこと。アメン。アメン。